はい、今日のテーマはですね、赤色の部屋よりも青色の部屋の方が合格率が高いんだよと、いいんだよというテーマでお話します。色の話をしながらね、受験勉強の話まで行っちゃうっていうのはちょっとね、飛躍すぎかもしれないけれども、まあ聞いてやで赤色っていうのはプラスイメージらしいんですよね。どうも全身前出てくる色とかね、あったかいイメージだとか、その脳の方でイメージ、その、うん、色というものをこうイメージして、でそれでいろんな連想するんですよ。火事になるとか血の色だとかで興奮するらしいんだよ。あの闘牛士のあれじゃないけど、そのね、人間が興奮するっていうのは赤色見ると興奮するらしいのよ。救急車が来たりなんかするとで血圧も上がるし体温も上がるし興奮しますよと。で暖かい色ですよと。でこれをインテリアに生かすと、それは人間生活にいろいろいろんな効果がありますよとこう言ってるわけです。で食品関係ではもうこれはもう売れる売れないっていう問題になったらね、真剣だからね、この商品が売れるとか売れないとかだったら、たった色を変えるだけでね、うん、これはチラシなんか見て真っ赤っかだよ、みんなどこのチラシだって。 30% 引きする 50% 引きって赤でバーンと赤と黄色い中でギチャギチャギチャって書いてある赤でバーン 30% 引き 50% 引き目立つでしょ。それのが目立つから赤色使ったり黄色使ったりするんですよ。でそれをうまく利用したのがマクドナルドなんですよ。マクドナルド、さすがアメリカだよね。こういうことよく研究してるよ。で青色っていうのはね、イメージとしては抗体、その青色とかそういう、寒色系ですよね。寒い色系で、それは色が後ろに下がってくる、抗体色だと言われてるんですよ、ね。で、まあ他のイメージとしては危険だとか暴力を連想しますと、あるいはリラックスしますと、気持ちが静まりますと言ってるんですよ。で別に若々しいっていうのは青葉とかね、海とかそういうことを連想すると、若々しいとか清潔ですよとか寒いとかね。で食欲減退、食べる方は青いもんだと食欲減退しますよと。青物はね、青二歳なんて言うじゃないですか人間だってね。でこの青の方はどちらかというと集中力が増加しますよと。でとどのつまりは受験勉強の効果が大きくなりますよということを言ってるんですよ。青く言うと真っ青じゃないですけどね、ベージュとか白とかそこに少し青い色が加わったような色はどちらかというと集中力が増加して受験勉強には効果がありますよと。白とかそういうやつはね、こっちなんか興奮しちゃってしょうがないよということらしいんだよね、その受験勉強の部屋にはね。で落ち着かないらしいんだよ、赤色暖色系だと。で青色系と白とか青色系となると集中力が増えて落ち着くらしいのよ、人間ってのは。その違いがありますよと。従って受験実の合格率が高いですよという論法に持ってきてるわけですよ。でもこれはあながちおかしいよということじゃなくて、論理性はあるらしいんだよね。でこういうちょっと色カラーとか色彩心理学をちょっと興味ある人は見て、そうらしいよ、ね、じゃあ終わります。